倉木公園は横浜市港南区と磯国にまたがる横浜市立の都市公園。面積は約23万平方メートル。潮見台団地の造成に合わせて整備され、1973年に開園した。名称はこの一帯の古い地名である倉木郡から取られ、公募により決定した。中央付近に池があり、北側は散策路のある雑木林の先に、 倉木ギ農部隊がある。南側は運動広場や芝生広場、桜の林、横浜市電の保存車両などがあり、春には花見客で賑わう。園内の北側にある農部隊。1917年に東京日比谷の帝国ホテル裏に建てられ、1931年に東京芸術大学の前身である東京音楽学校法学科に寄贈された。 同大学には1964年に農部隊が新設されたため解体保存されていたが、宮古市賢治が譲り受け、当地に移築した。1984年に横浜市に寄贈され、市民の農学、茶道、日本舞踊などの活動に使われている。鏡板には日本画の大家平福百水によるおい松が描かれている。 1972年に廃止された横浜市電の車両。園内の休憩所の近くに保存されている。1952年に製造された1150型のうち2012年現在現存している唯一の車両である。長年老朽化や盗難被害などにより荒廃していたが2012年に神奈川新聞の呼びかけによるボランティアの手により修復された。 現在は定期的に社内公開などが行われている、園内の大池倉木の舞台横浜市電1156号。ありがとうございます。